法国米其林指南公布上新的1000名单，当中有一间开伫巴黎的日本苏式餐厅。这间餐厅伫2022年就捌提过1000，也毋过总铺师破病过身，米其林的迄粒星嘛对得失去。也即个总铺师的太太继续做餐厅，即马甲这1000摕倒转来。这间素食店即卖负责人是54岁日本女性木村千鹤子。2021年，伊甲先生到伫巴黎蒙马特区开这间素食店，仅仅伫2022年3月就得到米其林1星肯定。遗憾的是，伫3个月了后，先生就因为破病过身了，了后也失去迄粒星。俊英はその時代もうすでに病気に侵されておりまして、彼を助けるためにここが始めたのがきっかけです。で、もともとは私はツーリストの仕事をしておりまして、ちょうどその時にCOVIDで仕事がなくなりました。ですので、その機会を利用して私はここを旦那と一緒に立ち上げ、そして仕事を手伝うことを決めました。原本做导游的陈父子就安尼对先生的脚步，为切鱼仔准备开始学，行着这条过去真少有女性参加的素食职人之路。伫倒3工甲学的时阵，迄时阵爱去照顾破病先生，过程是真艰難。旦那の料理のしてる姿を見て覚えたり、また休みの日、夏休みなどになりますと、他のレストランのシェフのところに行ってトレーニングをしたり、また今現在もシェフの下で魚の切り方すべてのトレーニングをしています。莫非这间店破获1星肯定的先生，捌向前父子系委员，希望伊守住这间店，为实现承诺，甚至伫先生过身的迄一日，这间餐厅也保持营业。总算伫3年后，前父子甲这间餐厅佫一摆摕到米其林1星。伫男女总铺师无成比例米其林指南当中，伊也正做第一类提醒的女性素食职人。公司新闻，洪如梅报道。